てワンコ広報室。今週のテーマは県内に住む外国人のための日本語学習、外国人が暮らしやすい岩手へ。仕事や学びのために外国から岩手に移り住む人は年々増加しています。外国人の皆さんは地域社会を支える大切なパートナー。しかし言葉や習慣などの違いで生活に不便を感じている人もいます。そこで県内各地の日本語教室では外国人の皆さんが不便を感じずに暮らせるようサポートしています。外国人住民の皆さんが快適に生活ができたり、あるいは情報、必要な情報を得られたり、あとはコミュニケーションを周囲の人と取ることができるっていう、そういう日本語の力っていうのは非常に重要なんですね。で、それを養っていただく場として、やはり地域の日本語教室というものの果たす役割はとても重要だと思っています。この教室はとてもすごいと思います。それはいっぱい人々来る、いっぱいアドバイスがあります。なんか日本がどうしてそうなのかとか、なんか話ができるから楽しいと面白いと思います。国際交流とか、あるいは地域での外国人の皆さんの日本語のサポートについてご興味ある方は、岩手県の国際交流協会の方にご連絡いただいたりして、地域の日本語教育に少しでも興味を持っていただければ嬉しいです。岩手県国際交流協会は日本語サポーターの登録やスキルアップのための研修などを行っており、条件に合う人なら誰でも日本語サポーターになることができます。岩手に住む外国人の皆さんの暮らしをサポートしていきましょう。岩手ワンコ広報室、来週もお楽しみに。